江戸川メディアラボがお届けします。チャンネル登録よろしくね。はい、どうもご視聴ありがとうございます。今回はですね、警告の掲示板からのご紹介でございます。警告民、なぜ他国は警告の素晴らしい医療制度を真似しないんですかね、ということでスレッドが上がっておりました。こちらですね、どのように素晴らしいかは書いてないです。はい、そこ知りたかったんですけど書いてない、残念ながら。まあただですね、おそらくこう察するに、多分国民皆保険のことを言ってるんじゃないかなと思います。はい、それではですね、こちらアスレル氏の書き込み見ていきましょう。くーちゃんお願いします。最近話題になってるので、いろいろな人の書き込みを読みましたが、改めて我が国の医療制度がかなり優れていることが分かりました。それに比べて諸外国は決して良い状況ではなく、警告に来たら誰もが医療制度に感心します。警告の医療システムを維持しなければならない、多くの医者が言っています。しかし、そんなに素晴らしいなら、なぜ外国は警告の医療システムを真似しないのですか。医療を担う医師たちが絶賛していることを考えると、諸外国も導入すればすぐに実現できそうです。警告より先進国であるアメリカ、またはイギリス、ドイツ、フランス、オランダ、日本、シー国はなぜ警告を真似しないのですか。そしてもう一つ気になるのは、警告を真似しない国々の医師の収入、1人当たり GDP 比は警告の医師よりも低いと聞きました。それではいち早く警告の医療システムを真似するべきなんじゃないですか。なぜそれらの国々の医者は真似しないのですか。そういうこともあって、警告医師たちが口を揃えて、警告の医療システム本当に素晴らしいと主張しているのが、本当に患者を思って言ってるのか、それとも自分のために言ってるのか、疑問に思うこともあります。自分のためでしょ。そして警告の医療システムより遅れていて不便だという、それらの先進国は平均期待寿命が警告とさほど変わらないんですよね。はい、というね、意見でした。それではですね、こちらに対して警告の反応いってみましょう。はい、それではですね、一人目、こちら。そもそも我が国の医療システムはドイツや日本を真似したものだ。無条件愛国から目を覚ました方がいい。それじゃあ、国内の実力を持つまされた医師たちが国内で治療を行わずアメリカに行くのはなぜだと思いますか。わら、我が国の医療は確かに充実している。しかしそれが過剰であることも事実だ。いや、海外のシステムの方がいい。自分が儲かる医療システムを嫌う医者なんかいるわけない。他国では保険会社などの既存の既得権益が我が国のような医療システムを作ることを妨げているから、オバマ大統領が実現しようとしてそれで失敗した。アメリカの警告人が警告にやってきて治療を受けるのはかなり苦労するそうだし、ヨーロッパでは病気になっても医者にかかるのは時間の無駄だと言われているらしい。ただ導入が遅れてるだけでは、そして先進国では他の福祉関連に多くの予算を費やしてますよね。システムを変えるには費用も時間もかかり、多くの国民の同意が必要です。そうなるとさらに導入に時間がかかりますよね。アメリカの場合は私保険が強すぎる、既得権益が現在の医療制度の変革を望まない。ほとんどの国の医者が警告よりも収入が少ない。それは医者が公務員みたいな概念が少し強いから。だから少し前にイギリスの医者たちがカフェの時給以下で働いているという理由でストライキを起こした。スレ主が言ってる海外ってアメリカくらいでは、国にもよるけど、ヨーロッパ諸国は我が国と同等かそれ以上ですよ。そして自分のことは自分で管理しろ、国が何とかしてくれると思うな、それがアメリカです。医療を充実させるために莫大な保険料を納めて普段の生活が苦しくなってるのもどうかと思う。無条件愛国はやめましょう。現在の我が国の医療システムはドイツとフランスから取り入れたものです。ヨーロッパでは病気になっても医者にかかるのは時間の無駄だと言われているけど、だから自然免疫能力が優れていて、結果的に寿命に大きな差がなくなっている。それではどの国の医療が本当に優れているのだろうか。我が国だって医療システム維持のために健康保険料だけで 16% 天引きされるし、任意保険にも加入して出費がすごいことになってる。我が国の医者の労働時間や患者の多さを考慮すれば、一概に海外の医者よりも収入が高いとは言えない。
我が国の医療システムがドイツや日本から取り入れたものだと主張する人は間違ってる。我が国の医療保険制度は超オコリル先生の青十字から始まったものだ。それを見本としてパク・チョンヒが国家的な医療システムを構築した。はい、というね意見でした。それではですねチャットの反応いきたいと思います。はい、それではね上の方からいきますかね。それは医師免許を持っていなくても手術できるところですか。素晴らしいの警告反応がチラなんだ笑い。素晴らしかったら真似してるよ、それが答えだ。だったら医療目当てで日本来んなよ。でも567の時に病院がデモストしようとしていましたよね。手術スタッフが手術中にスマホで自撮りしてくれるサービスのことを言ってますか。医師免許のないやつが整形手術してるとこ。整形方面にばっかり医者が増えてるからね。あとはすっかすかじゃん、わら。すまん、東南アジア諸国は日本の医療保険制度を視察に来てるよ。日本がドイツを模範し、その日本を真似しようとしてできなかったのが K 国じゃねえの。K 国の医療ドラマよく見ますが、とても進んでいると思えないんですけどね。お前らの医療システムは美容整形に特化してるだけだろ。しかも失敗も多いし。お前らは何でも国のせい、国から補助とか言いすぎなんだよ。MRI 検査室内に消火器をキッパにする医療システムだろうが。警告もぼったくり医療にかかって逆に追い込まれるケースもあるんじゃね。医療自己頻発がお前らに言われたくないわ。はい、ということでね。それではこれで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、評価、ぜひぜひよろしくお願いいたします。それでは、また。